が、沖縄付近を通過してき、ました。でその時にですね、北陸地方こういうふうに梅雨前線がかかっていました。そこで何が起こっていたかというと、こういうふうにですね、いわゆる線状降水帯といわれるような、メソ対流し、メソ対流系です。コンベクティブシステムと、言いますけれども、こんなふうに線状に並んだ、積乱雲が同じ場所に流入し続けて、その場所での雨量が増大するというような現象が起きていました。普通解説されるときですね、こういう現象を積乱雲のバックビルディング形成というふうに言います。日本の国内で集中豪雨を出す典型的な線状降水系の一つとしてバックビルディングというものは認識されていて、最近ニュースとかでもよく取り上げられるようになってきているんですけれども、実際この集中豪雨っていうのがどうして起きるのか、それを、アニメーションで示したのがこちらです。このピンクいやつは水蒸気です。水蒸気が何かの上昇流で持ち上げられると雲ができて雨が降ります。でそれが、風に流されてこういうふうに次々とですね、同じ場所で発生し続けて、同じ場所で雨が降り続ける、そういうことによって、同じ場所での雨量が増大する、集中豪雨が起きるわけですね。これもうちょっと進みます。ところがですね、一つの積乱雲がこういうふうに発生して、なんか持ち上げられて発生したと。でそれが風に流されて、こういうふうに、成長しながらこう動いていって、こうだんだん衰弱していったと。まあ、そういうふうにしてもですね、同じ雲がこう動いていただけなので、雨量としては増えないわけです。ただそれが、同じ場所でこういう持ち上げのメカニズムがずっとあり続けた場合に、水蒸気がどんどん供給されて、同じ場所で雲が湧き続ける、発生発達してそのまま風に流され続けるということができれば、そこでもですね、積乱雲の世代交代が起こって、同じ場所で雨が降り続けるわけです。でこれをですね、とあるNHK の番組の収録の中でやった授業で、黒板に書いたのがこちらです。子供の雲がいて、親の雲がいて、おじいちゃんの雲がいて、でそれぞれ風上側で新しい命が生まれ、そしてそれが成長してだんだん衰弱していきながら風下側に流れていくわけです。で、まあ、こういうふうな世代交代を繰り返すことで、一つの系として線状降水帯が成り立っているわけなんですけれども、これを同じ場所で見てみると、やっぱり、雨を降らしている雲そのものは世代交代して変わってしまうんですけれども、同じ場所で雨が降り続くという、そういった集中豪雨が起こるというのが、この、メカニズムなわけですね。で、実際にそういう次々と積乱雲が新しく発生して、風上側で発生して風下側に流れていくというのが起こった場合にどうなるかというのを、衛星画像で出たのがこちらです。これは衛星の赤外画像で見ているので、白い部分ほど、雲頂高度が高いです。雲の背の高さが高いということを表しています。でちょうどこの部分が、積乱雲の発生区になります。でそれがですね、こういう、風に流されてこっち側にこうだんだん移動していって、そこで世代交代が起こっているわけなんですけれども、発生発達した、その発達した積乱雲というのは、ある程度ところまで発達すると、限界を迎えます。で限界を迎えるとどうなるかというと、その限界というのは対流限界なんですので、そこから横方向に広がります。横方向に広がって、できた濃ゆい煙、いわゆるアンビルというものがここで形成されているわけです。でそれが風に流されていって、こういう形、いわゆる人参雲と言われるような雲を形成しています。で実際にですね、その線状降水帯どういうふうに分類できるかっていうのを表したのがこちらの図です。で一つはスコールライン型といって、線状なんですけれども、それがそのままこういうふうに移動していく、
移動していくので、風は急変してなんか突風みたいなものが起こるけれども、集中的にその豪雨になるわけではないというのが、このスコールラインの形で、他にも2つ、今回お話しているそのバックビルディング型と、もう一つはバック&サイドビルディング型という、線状降水帯の形態があります。でバックビルディング型っていうのは、ここに示している通り、積乱雲のその線の、発生点が一つあります。でそれが、風に流されて、こういうふうに移動していくわけなんですけど、発生点は、ここで変わらない。でそのままこう方向にそれが流れていくというのが、バックビルディングの典型的な、風の構造をしています。でもう一つのバック&サイドビルディングというのは、何かしらこの発生点もちろんあるんですけれども、発生しているのはここだけじゃねえ、ここだけじゃなくて別のところでもこういうふうに発生している。でそれが風に流されてこういうふうになっている、まあ、いずれもこれはですね、ニンジン雲を形成する、線状降水帯の形態となっています。でこちらがですね、つい先日その新潟の線状降水帯を気象庁のレーダー画像で、見ているものです。でこちらの山岳を専門にされている大谷さんという、東海支部の、気象予報士が所属されている気象予報士さんから、送っていただいた画像をもとに作ったアニメーションです。でこれを見るとですね、新潟県付近でこういうふうに、まあ、なんか線状っぽいこういう降水帯、まあ、できてるけれども、大流発生点風上が一つだけかっていうと、そうじゃないんですよ。やっぱりこの辺でもほら発生してる、発生してる見えますか、うん、なんかできてますよね、うん、当時その解説でどういうふうにされたかというと、この大雨はバックビルディングだって言われたんですよ、はい、でも競技には細かく見えるとバックビルディングって風上側に大流の発生点があるんですね。これ違いますよね。風上側だけじゃない、もう線状になっているその途中のところで出ている、いわゆるそのバックアンドサイドビルディングに似たような降水系をしているわけです。でここからちょっとサイエンティフィックの話になります。今ですね、日本ではバックビルディングっていう言葉が流行りつつあります。おてきさん、この間湿舌の話を投稿されていましたけれども、湿舌と同じ今ちょっと流行り始めた。でもバックビルディングってそもそも本来何なのかっていうのを考えたときに、バックビルディングっていうのはですね、さっき、示していたように、まあ、気流構造はちょっと考えなくていいとしましょう。何らかの持ち上げメカニズムがここにある、そしてそこで対流が発生する、新しい勢力が発生してそれがこういうふうに動いていくというようなものがバックビルディングです。で、まあ、ここでもですね、これ2005年の、アメリカの気象学会の、あるジャーナルに、発表された論文の一部を持ってきてるんですけれども、この論文で主張されているのは、バックビルディングっていうのはストームスケールでの持ち上げメカニズムが重要だと。それは何かというと、あらかじめ前線がそこにあるっていうわけではなくて、何らかの持ち上げメカニズムが働いて積乱雲が発生した。でそれが組織化していく、そのプロセスの中でこの積乱雲、それから出された例えば冷気が出る、それによって風上側の空気が持ち上げられる、そういうこいつ自身が自分自身をこう奮い立たせるようなメカニズムが重要だというふうな考え方が、いわゆるバックビルディングです。その一方、日本でいうバック&サイドビルディングに似た降水、線状降水系、まあアメリカでも豪雨をもたらす、大流系として知られているものなんですけれども、トレーニングラインアジョイニングストラッチフォームというような、降水系があります。でこれ何かというと、相関バレの大きなスケールでの持ち上げメカニズムが何かしらあるんです。何かしらあって、その中で、
セルが発生して発達していくというような、まあ、いわゆるバックアンドサイドビルディングに似たような形態を持っているんですね。まあアメリカではそういうふうに認識されていると。じゃあ今日本でどうかというと、やっぱりですね、さっき示したように何でもかんでもバックビルディングって言ってるけど本当にそうなのっていうのが私最近思っているところです。で、つい先日のその沖縄で特別警報が発表されたこの事例ありますよね。これ実際どういうふうに解説されたかというと、バックビルディングで、まあ、大雨にもたらされたと言われてます。本当にそうなのか、私はそうは思いません。これもう明らかにその台風のアウターレインボーです。曲がってるし、これが本当にストームスケールの力学によるものなのか、私はそうは思いません。あの実際今そのやっぱり気象学の分野はですね、あの発展途上の分野ですとかですね、間違った解説ももちろんあると思います。ただそれをですね、正しい知見、新たな知見をもとにしてこう、 うまく間違いのない解説をしていきたいというのが私が思うところです、ね、ですから、まあ、この沖縄での特別警報の事例についてもですね、バックビルディングというふうに言われてましたけれども、まあ、多分そうじゃないです。そうじゃなくて、ストームスケール以外に相関までの、持ち上げメカニズムというふうにやっぱり聞いていて、その中で起こった現象なんだろうというふうに、思っていますけれども、私はこれについて詳しく解析はしていないので、そこまでできません。で、まあそんなわけで今考えているのは、そのバックビルディングって何なのかっていう、まあ、その言葉はまあとりあえず置いておいて、次々と積乱雲が発生して発達すると。で、それその積乱雲によって同じ場所で雨量が増大するっていうのは必ずしもバックビルディングだけではない。台風によって、まあ、まとまった積乱雲が入ってきますので、で、まあ、それでもですね、この状況に当てはまる、でもバックビルディングがない、そういう状況は十分ありえますよね。だから何でもかんでもその次々と積乱雲が発生、発達しても同じ場所で雨量が増大するというのがバックビルディングの発生じゃないわけです。まあ、この辺りはですね、ちょっと今後おいおい、あの動いていこうかと。正しい解説をしていただくためですね、バックビルディングが本当は何なのかという、そういうところも含めて少し議論を深めていきたいと思っています。いや、あの一応ですね、今回見せたアニメーションはですね、あの宣伝を前提として公開を許可されていますので、一応言わせていただきますが、なるほど、そういう前提なの、はい、今年の9月の、11日と14日にNHK の学ぼう防災という番組で、集中豪雨と土砂災害の話をします。で、その中で、さっきのアニメーションは、作られています。まあ、それぞれ、まあ、ぜひご覧になっていただければと思います。そんなわけでバックビルディングの話を、ちょっとしましたけれども、実際今日本の国内でバックビルディングという用語が使われ始めていますけれども、その使われ方は必ずしも正しいものではないと私は思っています。そんなわけで、実際にその報道を全て鵜呑みにしないで、ぜひ、まあ、私でも茂木さんでも、まあ、いろんな方にですね、これは本当にバックビルディングなのか、これ一体何のかというのを、ぜひ疑問を持つということを大事にしていただければと思います。以上です。の雑誌にそういうことをいろいろ言ってきたんですけど、あまりにも影響力がないんですよ。わかります。で、だから僕はこういうこと始めたんですけど。いや、でもとりあえず、学会を抑えておきたいです。まあまあ学会はね、学会を抑えておいて、学会も機関としてそういうものを出すと、でその上でこういうことを積み重ねていけばいいわけです。うん、いや、学会は学会で。
なんだろう、今までやってきたことはやったらいいと思うんですけど、あまりに影響力がこのままではまずいなっていうのは思うんですよね。で、なんかその気象予報士を今から取る人でもそうだし、今取ってる人でもそうだし、あの別に気象予報士じゃないっていう人でもちょっとこういうところに来てみようっていう人は、いや俺そのなんで荒研の雲の中では何が起こっているのかを皆さんに勧めて、さらにその大事な人に広げてくださいってずっと言ってるかっていうと、いやその一人一人の影響力の積み重ねの方が俺は大事だと思ってて、だから学会の学会誌に一個権威のある、まあ、ちゃんとしっかりしたものが載りました、これすごい大事なんですけど、それ一個しか影響力のあるものがないっていう状態が今なんですよね。マスメディアもそうですけど、一個だけ影響力のあるもの、大きな影響力のあるものがありますっていうのだと、その一個が間違ったらアウトなんですよ。で、一個が広まなかったらそれもアウトなんですね。だけど、その小さくていいから今より 1.5 倍の影響力を一人一人が持つっていう方がトータルで見たら俺は世の中変わる気がしてる。で、その間違った解説とか言いますけど、俺らって別に正しいことを全部ずっと言ってきたかって言ったら、バックビルディングとかね、僕論文にも何度か書いてるんですけど、あれの言葉の定義もすごいあやふやなんですよ、昔から。結構携帯だけを指してたりとか、そのどういう仕組みまで含めてバックビルディングと呼んだりとか、論文によって全然違うんですよ。別に誰が正しいとかって話じゃなくて、そのじゃあ日本ではこういうものに対してこういう言葉を当てましょうって言うんだったら、別に俺はなんだろう、それはそれでいいのかなと思うこともあるんですよね。だけどなんかその鵜呑みにして信じ込むっていうのは、一個しか影響、大きな影響力のあるものがなくて、それが合ってるか間違ってるかだけで全ての世界が左右されるみたいな今の状況だとあまりよろしくないと。そうじゃなくて、まあ、荒研もそうだし、大竹さんもそうだし、京子さんもそうですけど、一人一人というかちょっとずつ100人ぐらいに対して、日々なんていうか成長する、自分の見識を成長させてる姿をそのままちゃんと出してるっていうのが、ある影響力の方が俺はなんかこう健康的かなと。昔こう思ってたけど、やっぱよく見ていくとこういう風に見た方が今の社会には合ってんじゃねえかとか、なんかそういうのはそのある本一つがバーンと売れたらそれでいいのかって話じゃなくて、その自分の影響力に置き換えてほしいですね。この本を最初は題材にしてほしいですけど、自分の本の中身を自分はこう感じたってシェアするときとか、どういう感想を書きましたとかっていうときに、その人一人のオリジナリティのある影響力な、まあ、100人とか知り合いいるじゃないですか、絶対1人いたら、その100人に対して、そこに対して自分はこういう風にアップデート今日々かけてるんですっていう、そのあり方の方が大事で、なんか そういう流れに持っていきたいよねっていうのはすごい思う。だから修学講師の試験の解説とかで、答えはこうですって言い切っちゃってるけど、実際その研究者の方とかすれば、それってまだまだ分かってないところが多いんじゃない、言い切っちゃって大丈夫かってところってありますよね。だから日々成長するんです。資格試験だから、まあ資格ね、正解は必要ですよね。だからまあ点数はつけなきゃいけないし、で最低の印象があるってやっぱり発展途上だから、どこまで分かってるって、でもどこから分かんないっていうふうなのを解説してるのが、うん、なんかそういうのはでもこれからもっとたくさん出てほしい、本としてもそうだし、なんだろう、ビデオでも何でもいいんですけど、コンテンツとしてそういうのがこれから必要かなと。ある一箇所、一個のバイブルがあって、それを信じてみんなで勉強しましょうって話じゃないと思うんですね。そうじゃなくて、みんながこういうあり方を目指すっていうか、これもだから一つの素晴らしいやり方ですけど、でもこれは何が素晴らしいかって言ったら、中身が正しいのもそうですけど、成長し続けてるからこれ素晴らしい本なんですね。バイブルっていうのは、うん、
その存在があっていう場合じゃなくて、どんどんアップデートしてこそどんどんバイブになるんです。そうそう、だからこれアップデートをかけるためにふさわしい土台になってるかどうかって話なんですけど、うん、これはだからそういうことですよね。かもうすでに300人の人がアップデートをかけてその集積であるから、その上に1個重ねる一歩っていうのはすごい価値があるよねっていうような話です。で、1人があの本当にあやふやのまま書いたものにアップデートをかけるよりはこれにアップデートをかける方が俺はすごい価値が高いと思うので、だからこれを押してるんですね。そういうものをこうあのそれぞれのコミュニティに向けて その人それぞれ皆さんが作っていくのはこれいいのかな。あのテレビ局のジレンマっていうねコンテンツがあってもいいわけじゃないですか。ジレンマだね。いやでもね、俺はそれすげえ大事だと思うんですよね。そのこれなんかも苦悩とジレンマから生まれてきてるわけじゃないですか。あの私はぜひ欲しいのは、今これ第2回印刷中なんですけど、次の印刷で皆さん一人一人がこれを内容に加えてほしいっていうものを私に寄せてほしい。なるほど、リクエストコーナー。リクエストそれをまとめてもらえると、本当にそれ印刷の反映するかもしれない。そうですよね。印刷ってページ数ですか？ページ数は増やせない。増やせないからどっかその辺はまあ踏まえてる。それね、本当ラジオっぽい感じにしてきたらリスナーからのリクエスト。リクエストしますよ。でもラジオとかってみんななんで聞くかって言ったら、多分そのリアルタイム性もあるかもしれませんけど、みんながこうちゃんと集まってきてて、そのみんなの集めた知恵に対してさらにアップデートが変わるその瞬間が見れるからだと思うね。そこに価値があると思うんですけど、いや本当ラジオっぽい仕組みにしたらすげえいいと思うんですよね。俺を中心にして印刷版にリクエストコーナーつけるってことはあれですね、こう水に散水とどんどん行くっていう前提で、いやもちろんそれはね、これ絶対そうなるべきなんだと思いますけど、それ面白いな、強気で面白いやろう。まずね、あの今いくら売ってるかは知りませんけど、目標3万部です。ね、あの今は去年僕があの他の6人と出したやつが1万部なんですけど、多分それは1年間で気象の本がこんなに売れたっていう記録はもう多分それを塗り替える本は今まで出てないんですけど、まあ、最低そこは超えていこうっていう目標なんですね。で俺が3万部とか言ったらおーとかみんな言いますけど、マラケンとかね、もう10万部ぐらいは行きましょうみたいな強気にもこのくらいの数字をね言ってるんですけど、でもね、本当でもよく考えたんですよ。これぐらいの話を10万人しか知らないって問題あるでしょ。問題だと思います。問題だと思います。だって1億2000万人って10万人しかこれを知らないんですかって話ですよね。1万人の基礎予報士は大体1万人ですけど、その1万人しか知らない基礎希望性基礎情報って何の意味があるんですか。何なんだろうねって思いますもんね。はい。でもだからこそ本当に一冊これがね、はい、10万人に広まって終わりじゃなくて、その10万人がさらにその100先の100人にどういう影響力を持つかっていうのは本当に具体的に考えた上でまたリクエストが返ってきてっていう循環が起こったらいいのかな、うん、そのだから皆さんもね、ラジオっぽいスペシャルみたいなのをそれぞれイベントやってくれれば僕ら行きますから。だから、テンコロだって本当さ、勝手に始めた話じゃないですか。このラジオっぽい TV とかって、俺らが、オリオさんと、京子さんと、4人で飲んでて、本当飲み会から始まった話なんですよ。このラジオっぽい TV やりますみたいな企画なんてね。やってみたいと思ってるんですよって飲んでる時に京子さんが言い出して、でそしたら翌日から始めて、でこのビデオは何だろうなみたいな、本当役立ったり役立たなかったり、いや全然役立ってねえなっていうまま本当100回ぐらい言ったんですよ。ね、いやでも役立ってなくても100回言ったらみんなすげえなと思って、ちょっとずつこういう風になってきて300回になったらここまで人が集まるわけですよね。で俺この影響力すごいと思うんですよね。その
ある意味その最初は全然ね飲み会の4人の仲間にはいなかった人が入ってきて、でその人がこの本を知って、でこの本を誰かに伝えてるわけじゃないですか。すごくないですかって話。でもこれはここにいる20人ぐらいの人がそれぞれなんていうの、自分のフィールドで自分のスタイルでなんかまあビデオじゃなくてもいいですけどなんかやれば僕らそこに行きますからね。その100回記念とかなんとかだったらもうここから始まったってなったら俺絶対応援しますけど、いやみんなそうだと思うんだよね。なんかそれはできたらそこそれなりになんだろう、ちゃんと変えられんじゃねえかな世界を世界やったらでかい話になっちゃうんですけど、マジで変わるんじゃないかって思いますけど、ね、最近の一番の事例は、はいはい、アレクサの公開してた筆舌の、はいはいはい、筆舌のね、はいはい、あれ気象庁の要改正が行われたの平成19年です。おー、はい、7年だったよ。まだたった7年。それ気象庁が要改正しますってバーンって報道発表して、うん、いっぺんに変えてホームページに公開されてるんです、うん、7年経ってもまだテレビの請求で改正してるのが間違えてるっていうのが現実、うん、だから全然気象庁がそんな発表しても、はい、ホームページにアップされても全然広まってない勉強してないいや本当にねと思うんですよね。いやそこはねこうやって面と向かって喋ってれば、あ、そうですね勘違いしてましたって認めやすいですけど、あのホームページにポンって載っけられても多分勘違いって入ってこないんじゃないかなと思ってね、思い込んでるもの修正されにくいんじゃないかなって思うんですけど、普通の気象研究所の加藤さんって方が、うん、あちこちそういう話をされてます、まあ、この間気象キャスターの集まりのところでそういう勉強会やったそうなんです、うん、それをここで知った人がやっぱ多かった、ね、それでまあ、質問は、うん、じゃあどうだったらどうやって解説したらいいんだって、はい、それを考えるのか本当はそうだと思う、はい、で、そのもの以外にどう解説するかを、うん、か考えるのが解説者なのに、研究した人はそうじゃありませんよって言うと、じゃあどう話したらいいんですか、そんな答えを求めてくるのをやめてくんないっていうか、そう思うんですよ。私はね、それはその研究者側としてもそのある程度その、はい、まあ、選択肢を与えるっていうこともあると思うんですけど、何らかのそのこういう風なものがありなんじゃないっていうのを叩き台みたいなのを出してくると思うんですよ、はい、その上で解説者の方が最適だと思う例えばその予報解説を考えるイベントがあるんだったらそういうの立ち上げてくれればいいと思います。テレビ局のジレンマ TV とかやってくれたらもう絶対見ますよねそれで100回とかやったらすごくないですか。解説を作るのに対して役立ったり役立たなかったりまあ別にね、毎日じゃなくてもいいですけど、でもいや、それぞれの立場で絶対あると思うんですよ。いや、予報士試験を受かるまでの道のりで役立ったり役立ったりね、予報士になってもう何年も経ちますけど、この先まだ定まってない人のために役立ったり役立たなかったりいや、でもそういう役、そういう方が役立ちますよね、絶対に。今日の見てても思いましたけど、それが300回目にして初めて役立ったことがものすごく役立ったらそれでいいじゃないですかっていう感じですよね。でも俺なんかそういうのが20個できたらそれ相当世の中変わる気がしますけどね。1個だったら1個ずつはね、20人が集まるちっちゃいささやかなイベントで全然いいんじゃないですか。でもやっぱり研究者としてのその専門家の人たちがまあ、裾野を広げるっていう意味でこういうふうに、うん、あの本を出していただいたりとかってことはすごくいいとは思うんですけど、やっぱりちょっとそういう、まあ、権威あるって言っちゃおかしいですけど、そこにどんとこう立っていくことができるのはやっぱりその研究者の方々しかいないと思うので、そういうこともやっていただかないと、うん、やっぱこう筋っていうか、例えば定義なんていう大きなことについてを変えるとかっていうことはなかなか難しい、うん、はい、私はだからそうやって、まあ、そういう
立場から見ると、あの研究者の中にもともとその存在地はおかしいですけども、そういう、まあ、戦う場じゃないですけど、そういうところはちゃんと土俵はあると思うので、そこでもしっかりやっていただければなと思います。いや、あのそういう場として気象学会があったりするので、はいはい、その気象学会というバトルを見に来ていただくのもすごいいいと思いますよね。気象学会じゃない人がわざわざそのバトルを見に行くっていうのは本当はあってほしいんですよ、僕としてね。だからその一般公開にするシンポジウムやったりとかするんですけど、あの今見てるとそのバトルを見に来ようっていう人はなかなかいないし、敷居も高いっていうのが僕は感覚としてよくわかるんですね。その来ない人たちの意見を聞いてると、そう、まあ、僕らやってるわけですよ。そういう話、はいはいはい、で、俺はそのやり取りしててなかなか決着がつかないっていう場所を見てもらうのが一番僕は本当は早いと思うんですけど、それつまり気象学会に来てもらってこういうふうに決着がついてないと、この人とこの人が、まあ、例えば一つの権威があってでこっちに対してあの新しい意見が出てきて。で今アップデートがかかろうとしているけど、いややっぱり戻してるみたいなことが学会としてはやってる話ですよね。でもその感覚を知らないきゃいけないかって言うと、まあ、全員が知らなくてもいいかなとは思うので、僕は無理やり今そこに引き込もうっていう感じの活動よりは僕こっちの方が大事、先に大事にしたいところかなと思うんですね。だからなんかそのあんまり肩書きなくても勝手にそれぞれ自分のコミュニティでできることをやった方が、でそれを僕らなりすでにやってきている人たちとかが応援していくような形の方が多分1000人ぐらいまでは広がるんです。1000人まで行けばそこそこの発言力が出てくるかな気がしたり、その人たちが言ってくるリクエストがじゃあ学会聞かないかって言ったら結構聞くんじゃないかって、1000人ぐらいじゃない、うん、この間一般公開のシンポジウムを僕らがやった時に400人会場に来て、で200人が一般の方だったんですけど、それすごい発言力でした。それそんな学会のシンポジウムでそんな会がなくて200人一般の方だったんですけど、来るとすごいインパクトなんですよ。学会やっぱりちゃんとその人数に対して発言を感じるというか耳を傾けるようになるというか、それはだからその下地を僕らだからシンポジウムの時に一時期にいきなり増やすんじゃなくて、普段ちょっとしたやつをやって潜在的に1000人ぐらいの状態に持っていこうっていうのは全然、ね、現実的じゃないですか。それをだからなんか、ね、こういうのが300回記念を機に歴史が変わったよねみたいに後で言いたいですね。いや思えば天空のラジオっぽい DV から何か変わってたんじゃないかでも本当そうなると思うんですよ。できるんじゃないかな気がしておりますね。ニコニコ研究会としてもそうなれば健全に続くんだよ。そうやってどんどん野生の研究者が増えるがたりかな。そうだから冒頭の話ですけど、野生の研究者には誰でも、ね、生き方として誰でも選択できるんです。生き方で職業で、うん、ここのスクラワークスっていう場所は本当にそういう人が集まってくるんですよ。いろんな部位これありなのかって思いますからね。何の肩書きもなくて何の権威もなく、その人が好きだから言いたいことを言う、でこういうイベントやって結構な影響力を持ってるんですね。なんか本当俺は1年前に僕ここに来てニコニコの人たちと知り合って、本当それを感じてそれで今ここに至るって感じですよね。綾塚さんとかって最初そこだったですです、あの8月の最初ね。今ねこそこんなのつけてるんですけど綾塚さんだったの1年前のまだそれこそ1年経ってないです。10ヶ月ぐらい経ってない。11ヶ月ぐらい経ってない。なんか、うん、まだ気象関係の方がいらっしゃるとは思ってなかったわけですよ、あの時。やっぱ大気交渉関係のなんかイベントやったら
10人ぐらいはこの辺の人たちが来るわけじゃないですか。それじゃあまああとプラス20人で、ね、ほぼほぼ30人のメンバーで楽しんでる気します。でも気象学会だでいいと、幸せだなと思うのが、あの気象予報士っていうあのその学会、あの純粋な学術系のところと研究、我々研究系のところとあの一般の人たちの間のその実務で関わる人たちっていうコミュニティがある意味確立されてるっていうのはこう、あの他の分野に比べるとこうかなり幸せかなっていう気はしなくもないな。希望は大きいんですよね、うん、コミュニティは確立してるけどパイプがないんですよね。だから そこ対話だから今日みたいな感じで研究、気象の研究してる人たちとその予報士の人たちとがこうもっとこう、どんどん対話していくとだいぶいい感じなんじゃないかなっていうのが、すいません、僕こういうあの大気交渉っていう超偏った気象系の虹色の何かを見ると、はい、ひたすら写真を撮ったらです気象工学って虹とか傘とか彩雲とかそういうのが好きで、はい、こういうのにかけては本物あの気象学者よりこの人の方が詳しいわけです。でそういうのってありえますよね、気象学者の話だったら。でその土地の雲だったら花粉で交換が見えるって知ってますかっていう、そういうネタ花粉のせいで俺はびっくりしましたよ。これこれかそれそれそれ、うん、花粉のせいでできる虹があるんですよ。交換ってあの解説、あの粒の解説で色が分離しますよね。花粉ですよ、水蒸気じゃなくて。そう、花粉が大量に飛んでると、であの他雲とかないと花粉で解説してあの色が分離してこう、であの雲と違ってあの粒子系ちっちゃい大きさがちょうどいいんで、あの白く散乱されない、つまりあの青空バックグラウンドで解説光だけが見えるっていう、逆にすっごい綺麗な色の分離が見えるっていうね、強い最もの話なんですけど、聞くと気象学会多分知ってる人いないじゃないですか、ね、っていう話です。そんなことは野生の研究者がたくさん多分持ってて、僕らそれを知らずにいていいのかっていう、逆に学者からすると研究者からすると思うんですけど、そういう流れだと、さっきあの間違った解説って話ありましたけども、あの傘とか冠水ヘアワークとか見えた時にあの気象台の発言として彩雲っていう言われるとするのが結構多くて、それ彩雲じゃないかなみたいなの、あの新聞とかの記事で、はい、突っ込むことはよくありますがみたいなのとか。あ本当は一元的に、だから災害情報は一元的に出た方がいいんですけど、こういう話ってもっとなんか多面的に情報が集まってきて、まあ、結果的にはここがいい話なんじゃないかっていうところに落ち着いていく方が健全なわけです、まあ、そういう話にもきっとなってます、ね、今だから僕ら気づいてない価値が世の中にたくさんあるような気がするんですね。だから皆さんそれぞれ自分だったらどういうコミュニティでどういうイベントをしたいかみたいなのをちょっと考えてもらったら面白いんじゃないかな。いや絶対行きますからね、石川さんのイベント。あのダンスと気象学でどういう関係があるのみたいな。声がこのままになっちゃうんですよ。出なくなっちゃう。あとは前川さんが、なんか、落語ですと。あれ、冗談だ。話し方と気象落語。気象落語、気象落語面白いかも。結構探したらネタがありそうな、まあフォーチュンクッキーでもいいですけど。ヤシオのフォーチュンクッキーありましたね。そうだよ、ね、あの気象予報士フォーチュンクッキーで、ね、あの YouTube 検索してもいけるまだなかったので、気象予報士のフォーチュンクッキーまだまだゼロ件でしたので、気象予報士のなんかどっかでやってるかなと思って探したら全件でした。あ、じゃあそれを木口さんが、あ、じゃあお披露目ダンス大会の時にはみんなで集まりましょう。はい、これ何で終わりにするんですか。
あとはガッチさんの表の話と、あと小野さんの何だろう、大さじ半分を考えてみたっていうか。